今日は江頭さんがどうしたら喜ぶかとか、うん、どう取り扱ったらいいのかっていうのをまとめてきました。一般的ではマネージャーがそのタレントさんのことをどう取り扱うかっていうのを説明するんですけど、うん、今回は僕ではなく、うん、江頭さんのことをよく知る方々に取材してきました。おい何ちょっと待ってよ、なんだろこれ。どなたか分かりますか？ロコですということで、うん、今回は江頭さんが指名している女子が作った江頭2時50分大人の取扱説明書を紹介していきます。マジかよ、やめてもう江頭さん涙目になってた。え、この先もなんかあるの？とにかくエガちゃんっていうワードで興奮する。3人全員が口を揃えてお店に入るとすぐ江頭2時50分ですと挨拶し、エガちゃんっていっぱい呼んでねと言われる。やっぱりエガちゃんっていうワードは興奮する。まあ興奮するんだろうけど。聞いたところですね、うん、フィニッシュは、うん、エガちゃんいいよと言うと果てる。間違いないですね。キスが大好き。エガちゃんはキスが好きでキスしたいと言ってくるので濃厚なのをしてあげるとすごく喜びますとのことです。キスって燃えるよね。胸を触るのが大好き。キスが好きだけど女の子の胸を触るのも大好き。シャワーの段階から常に女の子の胸を触っている。これ、はい、大丈夫なの？違う。プレイ中のエガちゃんの口癖はエロいなお前。あこれ覚えてますか？いや覚えてないね。まあ無意識でじゃあ言ってるんですかね。なんかこれすごい言ってくるよねみたいな感じになってましたね。女の子の。ちょっと待って、どんな座談会やってきたんだよ。そっちの方が見たいよ。体毛はめちゃくちゃ濃いがほにゃららと気にならなくなる。江頭さん、何をすると気にならなくなるのかわかりますか？ローションプレイ。正解。正解です。女の子からの情報によりますと、うん、エガちゃんは〇を舐められるのが大好き。やめてもうやめてやめろ。もう最低の番組だよ。この回は以上です。おい。